ゆうとです。先ほど24時間かけて12番正山寺に着きました。やったね、坪井さん。はい、もうなんだろう、感動よりも足の痛みと空腹がすごい襲ってて、ちょっと今元気が出ない時になっています。坪井さん、今日の夜もお願いします。ゆうたでした。